こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法は戦争の終結を呼びかけました。ダライラマ法はサラ・マラリ氏のカンタベリ大宗教就任を祝福されました。主席大臣は標準化されたチベットのシンボルである国章、国旗などに署名しました。主席大臣はネパール新首相に祝意を表明しました。タラムトマ・チャンラ文部大臣がチベット語研究所を開設しました。ロンドンのチベット事務所はチベット語と文化的アイデンティティの強化と促進を誓いました。今週も慈悲の年を祝う各地のイベントを報告します。ダライラマ法は世界で続く戦争の終結を呼びかけられました。ローマ教皇レオ14世のパーム宣伝の訴えに賛同し、歴史が幾度となく証明してきたように、暴力はさらなる暴力を生むだけで、平和の永続的な基盤を築くことは決してないということを改めて強調されました。パーム宣伝とは日本では枝の手術として知られ、イエス・キリストがエルサレムに入場したことを記念し、平和の象徴とされる日です。また法は愛、慈悲、寛容、そして自己規律がすべての主要宗教の本質であると述べられ、世界各地の暴力と紛争が終結するよう祈りを捧げられました。ダライラマ法はカンタベリ大宗教に任命されたサラムラリ氏に書簡を送られ、心からの祝意を表明されました。法は書簡の中で、現在は基本的な人間の価値が試されている時代であり、宗教指導者にはそうした価値観を再確認する特別な責任があると述べられました。また、カンタベリ大宗教として初めて女性が就任したことは、指導的立場にある女性たちにとって希望の光であるとも言及されました。超チベット政権のベンバシン主席大臣は今週月曜日、標準化されたチベットの国家象徴に署名しました。第17期チベット亡命議会が先頃閉幕した第11回会期においてチベット国旗、国章、国歌の使用に関する規則及び規定を採択したことを受け、主席大臣はから印刷されたチベット国旗及び国章の余白部分に公式な承認の証として署名しました。また主席大臣は中国人民解放軍による強制的な併合以前のチベットの独立国家としての歴史的地位を強調する上でチベット国旗、国章、国歌の重要性に言及しました。標準化されたチベットの国旗、国章、国歌は5月に一般向けに交付される予定となっています。中央チベット政権のベンバツィン主席大臣は3月27日に就任宣誓を行ったネパールの新首相バレンドラ・シャーシーに祝意を表しました。ベンバツィン主席大臣は最年少の首相として歴史的な偉業を成し遂げたことを評賛し、ネパールの若い世代の希望を象徴する力強い存在であると述べました。また、ネパールとチベットの間には長年にわたる歴史的、精神的な絆があり、ネパールに暮らすチベット難民によってその絆はさらに強固なものになったと強調しました。主席大臣はネパール政府及び国民に対し心からの感謝の意を表しました。ダラムサラのメオトゥラプルドゥン学校では中央チベット政権文部省のタラムトマチャンラ大臣がチベット語研究所の開場式を執り行いました。挨拶の中で大臣は教育機関が円滑に機能するためには団結と総合支援の姿勢が不可欠であること、また亡命チベット人がチベット語、文化、アイデンティティを保存、促進する責任を負わなければならないことを強調しました。このチベット語研究所は元国会議員のペマチャグさん氏の尽力により、ユータチベットコミュニティ財団からの助成金によって実現しました。慈悲の年を記念してクルマナリ地方の慈悲の年組織委員会は3日間にわたる写真展を開催しました。同時に法の4つの主要な制約に関する講演会やシーラーニングに関するセッションも行われました。元州議会議員のラビー・タクル氏が来賓として出席し、法の非暴力への貢献を称えながら展覧会の開会を宣言しました。ロンドンチベット語文化学校の保護者委員会は、チベット事務所ロンドンのツリアンキ代表の指導のもと、生徒たちが学校で積極的にチベット語を話すよう促すため、週ごとの学級対抗表彰制度を開始しました。この取り組みは家庭や学校、そしてチベット人コミュニティ全体における個人の取り組みを強化することで、次世代のためにチベット語と文化的アイデンティティを保存し、強化するという強い決意を反映したものです。
これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。